はい、どうもタイガです。今回やっていくのですね、チビホア、なんとユカリンが引き当てまして、あ、ちなみに僕はですね70-80連したんですけど当たんなかったです。残念ながら悲しみ、ユカリンがですね引き当てまして、なんとユカリンが即30フルにしたんで、早速ね動画を撮っていきたいと思います。ちなみにチビホアのステータスは、こんな感じですね。今画面に映ってると思いますが、剣士が2角、 HP と防御力もまあまあありますよね。まあでも2000ないっていう点を考えると、一応進撃キャラなんですけどね、なんか途中で止まるから迎撃にもなる、進撃兼迎撃みたいなキャラなのかな。とりあえずやっていきましょうか。はい、それではね、まず、ちょっと気になるところで言えば、まあアーチャー、あとですね、あのウィッチがなんかチビホアに強しみたいな感じのね文面が追加されてますので、まあ、それぞれどんな感じになるのかと思って、アーチャーウィッチコテでいきます。で、相手はね一応金バッジなので、ウィッチの金バッジが引ければより分かりやすいかなと思うのですが、いけるかな。あ、金バッジじゃねえ、リーダーだ。シャッフル5回回しました。あ、最後引けた。やったやった。さあ、とりあえずね、まず最初に、チビファをね、出してもらって、まあ、どんな挙動をするのかとか、あとは、アーチャーね、刺さるのかどうかとか、確認していきたいと思います。さあ、チビファやってきましたね。歩くスピード的には、うん、まあ、チビドラぐらい、なのかな。そして、射程はこの時点だとそこまで長く感じないですね。まあ、チビドラがだいぶ長くなったんであれですけど。そして、スキルを発動するらしいのですが、今この時点でですね、大砲に注意って書いてあるんですよ、あのチビフォアが。でもこの時点で大砲を打っても、結構削れるな、この時点でも。やばっ。とりあえずちょっとあのチビフォアはいいや。あのままにしておいて、アーチャー当ててみようか。どれぐらい削れるか。試しね。はい。パス。パス、パス。お、結構減るな。結構減ってないこれ。地味に減ってる。これは何だろう、単純にチビフォアのステータスがそこまで高くないから、チビドラとチビブルと比べると多分そういうことだな。アンチじゃないな。そしたらあのねチビフォアは結構体力減ってるんですけど、まあ、とりあえずウィッチャーでどのぐらい減るのか確認しようか。はいはい、あー、なるほど。でちょっと次タイマーさせてみようかな。どうしようかな。一回ここ、あ、いいね、ここ一回離してもらって、ここはとりあえずね、やり合ってもらって。ウィッチが、オッケーオッケー。ちょっとここから、もう殴り合ってもらってどれぐらいなのか、確認。さあ、金バッジでリーダーで。サイクロン。ああ、そうだ、サイクロンの方向にね、引き寄せられるもんね。さあ、こっち金バッジでありますが、注意であるウィッチに対して、ああ、まあまあ、隕石を出せば。隕石出せばって感じだな。そしたらそっちに竹取ってくれて倒せるって感じだけど、まあまあ、全然狙えるね。結局ウィッチって巻き込めるから、まあでも斜め当てしたとこで間にね、送られちゃうって感じかな。なるほど。あ、チビフォア3体、3体なのかこいつ。ちょっと待って、このまま1回大砲打ってみよう。1233発でリーダーで、これ4角か、リーダーで4角。ちょっと次裏で何角なのか確認しておこうかな。オッケーオッケー。はい、やっていきます。次の検証はですね、3つほど。まず、飛んでる最中にカエル剣士のダメージが増加するかどうかと、サブ同士のチビホワとウィッチが殴り合ってどうなのかっていう点ですね。あとは、飛んでる最中の大砲のダメージが増加するかどうか。ここがね、ちょっと気になるんで、やっていきたいと思います。でも、カエル剣士多分、
この前解放されたばっかだし、チビホワに強くなるとかないとは思うんですけど、まあ、一応ね。と飛んでいますが、ここでカエルが飛べば、あー、カエルがダメですね。カエル飛べば、飛ばねえ、キャラが前に来ない、もう削れちゃってるからな、こいつ。次のチビコはこのカニによりも射程長いのかな、カニより射程長ければ分かりやすい。あ、同じか、スキル出ないな。チビホワ、さあこれで燃料は変わらなそうだな。リーダー 裏だと三角か、サイクロンが強いよな。どれぐらいの範囲で引き寄せるんだろう。 あもう来てるからダメなんだ。普通だな。カエル切りも大砲も普通、カエル切りも普通。あー、ウィッチとの対話やってなかったわ、やってなかったけど、多分チビホワの裏が結構体力的にあれだったから、普通にウィッチ勝つんだろうな、これ見てる感じ。サイクロン出しましたが、サイクロン自体の火力もね、そこまで高い感じではないのかな。まあスキル11とかもあるからね、なんとも言えないけど、ムカリのキラビ5体だしね。そしたらまあ検証はね、軽くここら辺にして、次ね、普通にチビホワ固定してもらって、ガチフリーやって、どんな感じになるかをね、確認してみたいと思います。結局ね、あの検証ってしたとこでね、実戦じゃどうなのって話だと思うので、ここでね、じゃあ実戦を踏まえて、どんな評価を、ね、得られるのか、チビホワ選手見ていきましょう。はい、やっていきます。チビホワね、こっち、今回ですね、普通に無難な、コラボ猫リーダーでやっていこうと思います。でキャラどうしようかな。チビホワでしょ、ちょっと気になるキャラがいるんで、これでいってみましょうか。っていうのも、このキャラ、このね、左から4番目のキャラ、このキャラがですね、チビホワによってどうなるのか、ちょっと気になりますね。耐性持ったりするのかな、ちょっとわかんないですけど、これ次第では本当に必須か必須じゃないかとか決まると思うんですけど、とりあえず大砲一発で、まあ、2発必要ですけど、撃っていって砦で削るか。さあここね、一発撃って、さあいい感じ。そしたら早速ですが、ここマザースパイダーいっちゃいましょうか。さあここね、そう、まずは引っ張られるのか。あ、射程が届いてない。チビホは意外と射程届かない感じかな。そしてね、クールタイムが確かあるはずなんですよ、チビホは。なので、あ、これ引っ張られっかな、これ引っ張られな、思ったほど射程ないんだな。スキルハンドいいんですけど、これ、ここも引っ張られない、なんか嫌だな、これ。こういう時多分対抗打つんだ。まあ、雲の巣打ってくれて、まとめて。あれ、あれ、やれてない。一発撃ってほしいんだけど。OK。さあ、ここね、ガールに、打ち抜かれる前に、何度か倒してほしい。いい感じ。間に合っているようで間に合っていない。チビフワてかシャーク強い、そしてキメラを引いている。やべ、一体キャラ使ってねえ。今気づいたけど、一体キャラ使ってねえわ、一番見たかったキャラ。このキャラ見たかったのに使ってねえ。クモ出したから
使えなかった。よし、とりあえず取ろうかな。あれ、ずれた、失礼した。そう、カンガルーがどれぐらいずらされるかちょっと気になったんだよね。まあでもまあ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 、はい、チビホはね、見てる感じ、さっきやった感じだと即逮捕安定なのかな、やっぱ。よし、ウサギ以外いい感じだけど、取れるとは言っていいね。うん、チビホはやっぱ面倒くさい。こうなるとマジ面倒くさい、チビホ。いや、面倒くさ。空中入れる時もこれで削るんだっけ。いや、ちょっとチビホはダメなの。いや、これチビホだるい。これだいぶだるいな。大砲安定かな、やっぱ。ガールにぶっ殺された感じがある。でもチビホは結構コスト持ってけんな、これ。いや、ガールが無理。そもそもガールが無理。チビホはの索敵外からペンギン、あ、無理だ。やば。あれ、え、ペンギンって取られないかな。これチビホはありじゃないか、結構だいぶコスト持ってかれるよ、これ。ただ、まあ、サブリーダーかリーダーかでも話変わると思うけど、即逮捕を撃つとしても3体いるからな。3体に3発ずつ撃つのはきつい。まあ、ウィッチ引くのが安定かもしれないけど、まあ、リーダーチビホが来れば分かるけどね。裏引きチビホだとウィッチ引いてるか分かんないしな。よし、次はちょっとこのキャラを見てみました。というのも、まあ飛ばれると思うんで、そこをね、もしこれでうまく抜けるならばありかもしれない。ただまあ3コスだからな、迎撃に使うキャラでもないし、どうかなって感じはしますが、これは取られちゃう。さて、そしたらここからもいっちゃおうかな。まずは、どうだ。さあ、ガールはやれた。一番ね、不安のあるガールだったからね。
ここは綺麗にやれて完璧なんですが、問題はこの後。そしてお前もそっちじゃない。いやマジあのキャラぶっ壊れ。さあどうか。チビホは、チビホはやっぱないな。これもう一体いいんでしょ。どうしようか。これはこいつ飛ばれると思う。今全然なかったんだけど、金鉢の彼女たちやば。さあチビホはもう一枚切られてますが、どうでしょうか。でもチビホは一体勝手になる。どうかな。問題はね、その後なんだよね。こいつ。さあ獣剣士はやれますが、この後あいつが生きるかどうか。いやでも結構荒らされるんだけどな。ダメージはあんま高くない。チビホアは、チビホア自体ダメージは高くないけど、ダメージ以外がきつい。なんかラインずらされて全部まとめて持ってかれる。サタンの簡易サタンの火力低いバージョン。いや守られそう。綺麗に守られたな。俺入ってるし見てなかったし、俺画面俺の画面見てねえし。はい、まあそんな感じで、チビホワっすね。単体の性能っていうか、まあ、他のキャラと合わせるのがめっちゃ強いのかな、見てる感じ。やっぱなんか例えば横差しキャラとかそういうキャラはかなり邪魔される。まあ、範囲がそこまで上下ね、ないかもしれないけど、結構邪魔されるんじゃないかなって。で真ん中一直線にできるから、まあ、ゆかりもさっき言ったんだけど、アビゾンビとか、普通のゾンビはあれだけどね、アビゾンビとか、あとは今流行ってるデスとか、あとはガールとか、そう、あそこら辺がね一直線されるのがマジでめんどくさいかもしれないって感じかな。まあ実戦で何度もやらないとちょっと分かんないですけどね。はい、そんな感じで、今回はね火力チビファーの方をやっていきました。検証兼フリー対戦、今回もね見てくれた方ありがとうございました。またよかったらねぜひ見てみてください。ではお疲れ様です。